どうも、ウフです。今回はね、巷で弱すぎると、話題のサイドワインダーについてね、お話ししていきたいと思います。この武器ですね。まあ、その前にね、前々回の動画に来たね、アンチコメントにね、また面白いのが一個あったんで、その紹介とコメント返しさせていただきます。はっきり言うけど、文句たらたらの動画を伸びるわけないで。楽しくプレイできんなら他のゲームやった方が絶対いいよ。そもそもね、今まで投稿してきた動画の中ではね、再生回数伸びた方なんよね。アンチコメント来た動画ね。うん。他のゲームやった方がいいよって、なんでお前に指図されなあかんねん。あとね、なんか、この手のコメント全般に言えることやねんけど、なんで偉そうに命令口調で当たり前のようにタメ口聞いてくんの？そんなん何様ですかって正直思うよけどね。まあ、ということでね、お気持ち表明はこの辺にしといて本題に戻りたいと思います。この武器ね、連射速度がね、めちゃくちゃ遅いんですよ。で、反動もかなりエグくてね、これ当てにくいんですよ、この武器ね。まあまあまあ、射撃場だから当たるんだけど、これ。それでも、この距離むずいよねっていう話ね。しかもね、これ、そう、上半身、下半身のダメージ60、ヘッドショットダメージ84っていうね。まあ数字だけ見たらね、結構強そうに思うかもしれないですけどね。ボディだけだと3発キルか、になっちゃうんですね。連射速度がですね、375rpm と、まあめちゃくちゃキルタイム遅いわけですよ。とまあね、お粗末な、性能なわけで弱すぎると言われてるわけですね。でもね、皆さん、そんなんでいいんですから。ね。強武器使って、キルクリック上げ。ざまあ見ろ。ざまあ見ろ。ざまあ見ろ。気持ちいい。そんなんでええんですか。ね、サイドワインダー見てくださいよ、このね。このかっこええ銃声。ね。どうですかこれ。この銃声めちゃくちゃかっこいいでしょ。ね。どうですか、なんか聞いたことないですかこの銃声。ね、聞き覚えのある銃声ですよね。ね、おっかいきますよ。聞いたことあるでしょ、こんなね、銃声かっこいいだからね。これはね、使うしかね、ないでしょうよ。ということでね、早速ね、サイドワインダー使って、マッチやっていきたいと思います。よし、始まったぜ。サイドワインダー早速使用していきましょう。これ、まあマップ、メルカドラサルマスね、これマップね、見ていただいたらわかる通りね、モダン2、モッシュピットでございます。やっぱね、馴染みのあるね、マップで戦いたいよねーっていうね、ところですわね。やばっ！なあはあはあ、ちょっと話になんねえわ。あんだけ体出してキリ取れねえんだぞ、この武器。あ、大丈夫か？オーケー。はは、ざま見ろ。これだからね、強えってんだよ、サイドワインダーはね。あらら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 らと。普通にダメだわ。てか、なんで C の近くで生き返るんだろうな。うそん。ほら見ろ。ほら見ろ。ほら見ろ。強いぞ。ちょっと待って、回復さし。うっ！いっぱいいんじゃねえかよ。もう、こいつはやれるんだよね。危ね。オッケー。うわ、もう俺一人しかいねえんだけど。俺のサイドワインダー強いところ見せちゃるでー。ちょっとさっきのはね、もう人数不利やったから、味方おらんなったからね、途中で。椅子を取らせたあかんでー。
オッケー、トリプルキルかっこよくね、今のやばくない？強っ、キャラコンさえ入れたらな、俺武器強いんだよ。見たか今の最高じゃない？うわ2枚、いやー SE まで出た、早くねー、早いよねー、ピッピッピと。はい、あ、どこ落とす、あとあとこの辺に落としとく。誰か死んでくれるかなー、頼む誰か、上取れ上取れ、うわ無理かー。なんか今チラッと見えたぞ。これ強っ、うわ今でクラスターマインまで置いてんの、うわ無理か、待て味方いないんだけど、またおいふざけんなお前、俺動画撮ってんだぞ、なんでお前こんな時に限って敵おらんなんだよお前、ふざけんな、うおー負ける、そらそうか、いやあれでスコーピオに勝てたらねやばいんだよね。それ、うわ無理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 、 1v2 はこの武器絶対無理やから、味方か、まあこういうのは簡単に抜けるで、こういうのも抜けるで、ちょ、スタンうざ、やばスタンだろ、あーこれリス取れてないから大変だろ、てか無理だこれもう負けたね、あーこれは負け格ですわ、入れねえねんポイントによ、危な、何してんだあいつ、うーんボール負け、サイドワインだろ実力だよ、あーだな、こんなもんか、サイドワインダーは、結局。